激オーイエーイちょっと待って。
演座はすっかりいなくなった。これからは主役の登場さ。さあ姉さん、着きましたよ。ひろちゃん、ここはどこ？私は誰なんて使い古しのセリフでも言うつもりかい？私は女優、舞台に立って歌が聞いて夜の夢のようなものさ。嘘がまことでまことが嘘。自分にだって何が真実なのか分からなくなるのさ。こういうあやふやなものの儚さを見物衆に見せたくて大旦那はあんたをここへ呼んだのかもしれない。うん、こんな田舎町に私にふさわしい劇場があるとは思えない。劇場ならほらここに三方芝居のセットだろ。高価で焼かれた残骸のつもりなんてないかい？こいつは港ホテルの慣れの果て。懐かしいあの頃を思い出せば。思い出せば立ちどころに新の館の劇場さ。田舎町の港
とホテルの舞台なのか分かんなくなりそう。それこそが目くらまし。芝居は毒薬、まがいものは心に響く真実だもの。